今日の午前3時ですけれども、フィリピンの沖合で熱帯低気圧発生しました。雲画像を見てみますと、熱帯低気圧の中心、この辺りにあるというふうに見られます。雲の渦巻きもこのように回転するような形でですね始まっていまして、海水温も高いことから今後さらに発達して台風になる可能性もあります。ただ今のところこの熱帯低気圧、西寄りに進路を取るというふうに見ていまして、こちら日本への直接的な影響ですね、これはないというふうに見ています。